奇跡の一発を入れたらその家賃払ってほしいんですよ。誰に？え、二人。無理だと思う。え？当たんないと思う。当たんない。やっちゃって、やっちゃって。ほら、行け。いや、竹原さんね、はいはい、いや、とんでもない時代になりましたよ。いや、もうこの竹原 TV ね、はい、もう今もう竹原さんへのもう俺と戦わせろ、はいはいはい、もうが多いんですよ。多いでしょ。多いです。うちだからあれやってジムでも会長やってくださいっつって、いやボディだけねっつって、見てくださいこの朝。あ、朝全然ないじゃないですか。朝いっぱいありますよ。ある。めっちゃもうあちこちじゃないの。見てください。そうそう、まあ、めちゃ。ゴルフでしょ。ゴルフじゃないですよ。ボディ打ちのスパーリング。ね、で今回は信州のブルーギルいたじゃないですか。はいはいはい、信州のブルーギルとやった時に藤岡さんと岸さん、はい、登場しましたね。まあ、あいつら強いんかと。ということは女の子から来たってことなんですよ。女から来たんですか。まあでも女の子は 気強くて力あるやついっちゃいますからね。そうなんですよ、はい、で竹原ジムの、はい、もう言った WBA、WBA だけじゃないですよ。あとなんだっけ、 WBC と WBO です。で今は WBA のチャンピオン。僕が払うっても聞かないですから。いやいやいや、マジっすか、はい、いやそんなね、竹原ジムのキング&クイーンって言われたこの女がもうやらせろよと、血気盛んに暴れてる女が今日来ますから。それと岸さん、ちょっとあのブルーギルとやったら可愛くねーみたいな結構書かれてましたね。岸さん可愛い、可愛いって。それで藤岡が嫉妬して怒ったんです。藤岡さん誰も言ってくれないんで、ね、藤岡さん自分が可愛いのに、はい、いいよ。おお。岸さん、まあ藤岡さんですけど、岸さんもめちゃめちゃパンチありました。このね、やっぱ竹原ジムの、この女子の、言ったら2トップ、うん、まあちょっとこれからちょっと竹原テレビ、ちょっとこの人たちにも、ちょっとやっていただかないとじゃないですか。そうですね、まあ、うん、逆にそういう無謀な挑戦者が現れて、私もプロになろうっていう子が現れたら嬉しいですよね。ですよね、はい、ということで、はい、今回あなたたちを見て、竹原ジムには女もいるんかと、じゃあ一発当てらせろやっていう子が来ますけど、はい、いいですか。はい、大丈夫ですか。大丈夫ですか。大丈夫。じゃあ呼びますね。はい、どうぞ。おい、あ、来た来た来た。こんにちは。こんにちは。あ、来たな。可愛い子じゃないですか。ああ、可愛いんですよ。はい、ちょっと名前だと言った方がいい。コナンです。コナン、はい。ローマ字でコナン、 K-O-N-A-N です。 K-O-N-A-N です。 M-A-N です。いやいや、 N-A-N。 あ、そっか、はい、なんか K-O してやるぜって感じ。そうですね。お前ほら竹原さん、はい、何を言ってるんですか。そうね、ちょっと弾けたいな。
いや、あの実際リアルな話、あのお店経営してるんですけど、はい、何や、バーです。バーで、もう今もうめっちゃ人入ってるんですよ。まあ、バーって言ったらもう直に来るもんね。もう直に来まくってて、で、まあ、それでもこの数ヶ月なんかこうのらりくらりで行けたんですけど、今月多分結構やばいなと思って。しかもあのちょっと待って、今月やばいのは俺らには関係ないですよね。いやもう結構何のご褒美が落ちてきてるんですか。だからあの家賃がすごいんですよ。家賃いくらですか。50。それは大変ですね。でもこれ関係ないじゃないですか。全部ってダメ。俺らも関係ないですよ。俺も関係ない。だからそれのやっぱその一発、奇跡の一発を入れたら、その家賃を払ってほしいんですよ。誰に。2人で。無理無理無理。2人って俺らっていうか俺関係ない。いや関係ないじゃん俺ら。2人は置いといて、2人だってがっぽり持ってるじゃないですか。なんで俺らが払わないの。ないそんなに払う意味わかんないで。いや優しさっていうか、あの助けてください。だからせめて。じゃあ分かった。じゃあ分かった、君たち一発まともにもらったら自腹で払いなさい。なんでですか。あなたご会議のチャンピオンですよ。だって25万、25万でいいじゃん。そうだよ。じゃあ25、25プラスシャンパン1本ずつでいいですか。お前何しに来たんだ今日。一番高いシャンパン25万なんで。何よマジで、はい、100万じゃん。100万。それ何よ。シャンパンの種類。あれ何だったかな。お前経営者として失格だよ。何だったかな。それいけんのかお前。まあいけんちゃうか。いけんちゃうかじゃないんだよお前。すいません、ちょっと関西のやつで。関西です。大阪です。お前本当いけんのか。いけんちゃうか。いけんちゃうかって言われてますけど、岸さんどうですか。いや、無理だと思います。え、当たんないと思います。当たんないの、はい、お前本当にやれんのか。だって一発ですよね。一発よ。いけますよ。お前、仕留められるよ、それ。いけます。あれ、マスカッツじゃねえか、あの子。ちょっと怖い。あれ、マスカッツだろ、あれ、多分。マスカッツですよ。これ、マスカッツだよね。はい。お前、何、ひょろっと入ってして、ひょろっと帰ろうとしてるの。いや、大きい声出さないように。これ、マスカッツですよね。はい。お前、マスカッツだよな。そうです。マスカッツなの。あ、もともとマスカッツです。あ、そうなの。はい。事務所も先輩です。あ、そうなの。お前、何、しれっと帰ろうとしてるの。あ、通ってるってことですか。お前もやるか。お前もやるのか。お前も来たんだろ、それで呼ばれて。なあ、来たよな、今。コナンは、この女子プロに一発当てたら家賃払ってもらえるよ。はい。お前何欲しいんだ。ベッドが欲しい。ベッドが欲しい。じゃあやるか。やるのか。ふかふかマットレスが。何？ふかふかのマットレスが。すいません、ふかふかのマットレスを欲しいらしいですけど。サンタさんみたいな感じ。俺知らない。俺も知らないですよ。俺だから気が楽でいいや今日。それはちゃんと決めてください、岸さんと藤岡さんで。まあ当たんないんで。もらなければいいですか。いいです。はい。当たんない。本当ですか。はい。じゃあ藤井さん、行けます今日。今日今からですよ。行けるんですか。やります。じゃあこれね、マスカッツ魂出ましたよ。マスカッツはあのこういうのね、OK すぐする適応力ありますから。すごいですね。はい。行けるのかお前。いけるんちゃうか。お前本当にいけるのだな。いけるんちゃうか。まあ、こいつがちょっと俺にタメ口聞き始めてるのは気合入ってる証拠だもんね。そうですね、はい、こいつ相当熱くなってますわ、コナンが。店の名前どういうの。何話です。何話ともあれの何話ですか。何話です。いや、すごいね。場所は言いませんが、もうこいつも一生懸命頑張ってるんですよ。大阪魂すごいじゃない。そうなんですよ。あの SDN48 にね、マスカッツ裏切って入って、しこたま俺に怒られ、まあ、ちょっと脇本康に媚び売って、
コミは売ってないですけど。でもこれマジでさ、マスカッツ裏切ってマスカッツ やるじゃん。はい、いや怖いよね。叩かれないですか、不安とかね。あ、申し訳ないですけど、アイドル界では相当気合いの入った武闘派集団ですから、ね、あ、じゃあ大丈夫です。大丈夫ですか。ほらお前、一回気合い見せた方がいいんじゃないか、みんなに。え、いや、いつもの見せた方がいいんじゃないか、お前、気合いを。竹原さんとかに、はい、いつものやつあるだろう、はい、気合い入ってる時のやつあるだろう。お願いします、姉さん。ちょっとみーみー待ってみーみーみー時に止めたい、ねえちょっとみーみー会えよみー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 。皆さん、どこ狙っていくとかありますか。いやちょっと動き見てみないと分かんないです。運動神経いいってんで。運動神経いい、はい、まあ、ボディあたりをやれたらいいと思います。ボクサーサイズはやってるんですけど、うん、でもお前もやりたいから覗きに来たわけだろ。そうね、覗いちゃいました。そうだな。気になって。そうだろ。お前ももう頼むぞ、こうなったら。だってお前も辛いんだもんな、だって。いや、もう結構辛いですよ。家賃いくらだっけ、もう一回聞くけど。50です。だろ、そりゃしんどいぞ。ですよね。でもそれが一発でいけるってことですよね。そうか、もう知らなかったけど、藤井マリーの先輩なのか、事務所の。もともとそうですね。そうか、じゃあここも何かの縁だな、お前な。そうです、すごい。廊下で会って、やりたいって言ってきたんだ、こっち。頑張ろう。それ覗いちゃいました。そうやろ。竹原テレビって知ってんのか、お前は。見てます。じゃあよし、いけるな。勝てよ、お前たち。はい、よし。絶対勝ってください。はい、頑張ります。やっちゃった、やっちゃった。ほら、いけ。わぁ、声出すな。いけ、ほら。やればできるぞ。バシーンって当てればいいんだからな。ガバって入れてあげてよ。もうちょい。おい、ちょっと秋元つけてあげて。行ってくるよ。もうちょいちゃうぞ。行け行け、登らへんねん。これまだ当たってません。私まだ当たってないんだよ。全然スピードじゃないよ。お前家賃あるだろ、家賃が。じゃあ向こうさ。え、
結構なめてくるんだけど。そりゃそうだろお前。だって家賃払うってお前人としたらお前払いたくねえだろよ。結構やってくるんですか。結構やってくるって決まってんだよそれ。だって試合なんだから。まだ立てへん。ほら本気出すからね。こっから今からですか。当たり前じゃん。お前何してんだよ。もうちょっとかっこよく見せろ。やったほらやんけ。じゃあ行くよ。10秒後。うわっ、ほら藤井応援しろお前。頑張れ頑張れ。ゆうちゃんお願いします。来た来た来た。ほらじゃないの。どうしたんだよ。どうしたわ。聞いてないんけど。何が聞いてないの。あんなやってくんの。ちょ聞いてないんだけど。大丈夫。お前ちょっと。家賃取り来たんじゃないの。不審にされる。あいよ。あいよ。何なんですか今。多分もう一回。今のベースはスカツ、なんなんですか。疲れと思って水やってんだよ、別に。多めに。そんな大きくないから、口。お前、絶対当たってなかったぞ。嘘でしょ。どうだったんだよ、戦ってみて。強い。あいつどうだったの。いや、あいつ、女じゃなくて男や。あれ。女だっつってた。あれ男や。確認してこいよ、じゃあ、マネタは。え、確認してこいよ。ちょっと、やっぱ確認していいですか。あっ！どっち？女男どっち？男。お前何してんの？いや、男やろ。男やろじゃないよ。男や。あかんて。めちゃくちゃ撃たれてたじゃん。え？めちゃくちゃ撃たれてたじゃん。予想外っていうか、ちょっと違うんじゃないですか。あんなやってくんの。だそりゃそうだろ、お前25万の人の家の家賃払いたくねえだろ、だって。いやけど、そんなやらなくてもさ。お前、全然ダメなの。竹原さん、ちょっと、はい、どういうことですか。何ですか。藤岡さん、めちゃくちゃ打ってくるじゃないですか。そうや。いや、指示が。じゃあ、軽くでしょ。はい。え？めちゃ軽いです。あんぐらいはいかないと。あれだけ舐められてんだからね。ちょっと結構ボディ効いてたの。だいぶちょっと内臓えぐれかけなんですけど。お前あと喋りすぎな。痛いとあれ相手にバネるから。あ、そうなんです。ああ それも勝負。もう無理か、藤岡さんは。藤岡さんはもういらん。
もう無理。もう無理だな。もういらん。お前25万もうないぞ。もうないぞ。それはもう無理。どうするもう一ラウンド。もう一ラウンド誰と岸さんいるだろ。どうするやめるか。いや、いける。だけど、あなた一発もらったらあなたが払うんだからね。まずそれが一番厳しい。舐められてるからね。お前なんだっけ名前。モハメド・マリーです。だよな。行けよマリー。はい、頑張れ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 。竹原テレビチャンネル登録よろしく。じゃあ